ガーリックチキンが焼き上がりました。これが黒くなってくれてるのが皮ですね。これは皮付きなので、ちょっとカロリーは普通にあります。やっぱただ炭でしっかり油を落としてます。皮パリッと中ジューシーに。でこれにガーリックがつきます。これはもう風邪ひき治るに間違いない。これを食べると体の体温が上がりますね。気持ちよく風邪菌をやっつけることができます。ぜひともチャレンジしてみて美味しいですし、体にもいい。2つで400円です。ガーリック注文お待ち